新型コロナウイルスの感染が拡大している東京都では、今日4度目となる緊急事態宣言が発令されました。またかっていう感じはありますよね、正直。まあ、なんとか早く収めてほしいっていうのも、もうただそれだけですね。東京は今日から4度目の緊急事態宣言の期間に入りました。期間は来月22日までの6週間です。沖縄県の緊急事態宣言と、埼玉、千葉、神奈川、大阪のまん延防止等重点措置も来月22日まで延長されます。東京都は酒を提供する飲食店などに休業を要請するほか、酒を提供しない場合午後8時までの時短営業を求めます。度重なる要請に都内の飲食店からは落胆の声が上がっています。今日みたいなことになることは、まあ事前に予想はしてましたけど、酒類の提供を止めるっていうのはやっぱり僕ら居酒屋にとってはものすごい致命的な被害がありますね。